いきます。これも、はい、人気の高かった JK590 というタイプ、ジャケットのニュータイプですね、はい、これもアウトシェルを表生地に使ったジャケットになります。ポイントとしてはこのパーカーあるんですけど、パーカーのインナーが単体で着れるタイプのものになっていて、パーカー外すと普通のジャケットタイプとしても着用可能です。はい、これも、値段を維持しますね。ちょっとこの昨今のすごい厳しい値上げの中で、どうやったらあのリーズナブルな値段を維持できて皆さんにあのいい商品を提供し続けられるかということを追求して、まあ、ちょっとね、前のモデルと比べるとシンプルなんですけど、 それでなんとかあの、まあ、そうですね、かなり吸収している部分もあるんですけど、調整して今の価格を実現を出しています、はい、これがネオオリーブ。カラーバリとしてはネオブラックとネオバサルトグレーとモノクロームカモですね。この4色でやっていく予定になっております。はい、背中はこんな感じですね。これもベンチレーションあるので長いシーズン着られますね。ちなみにひねるとどうなるか、はい、あ、プロテクター説明してなかったですけど一緒ですね、SK689 と SK635、636635、で背中はハニカムのリーウェイパッティングです。レディースに関しては SK682 と、SK682 胸と SK812811 で背中は同じものが入っています。はい、これがインナーパーカーですね、まあ、かなりシンプルな感じなんですけど、これだけで単体着用できます。はい、このインナーパーカーはかなり、はい、裏肝、肝のあったかい感じですね。はい、これだけでもかなりあったかいですね。まあ、インナー外すとこんな感じなので、かなり普通のジャケットっぽくですね。はい、こういう着方もできますので、はい、ぜひともよろしくお願いします。こちらがネオブラックですね。ネオブラックになってます。はい、どうぞよろしくお願いします。はい、こちらがバサルトグレーですね。 JK5902 のバサルトグレーになります。はい、こんな感じになってます。こちらが2022年の新カラーのモノクロームカモですね。はい、はい、じゃあ以上で JK5902 の紹介を終わります。